行って行って、そう、いいね、大丈夫ですか。人が大好き。あ、ごめんなさい、汚れちゃいましたね。まだ半年になってないとか。どうもありがとうございます。こっち、猿こっち。そっちじゃないみたい。こっち見てよ。よし。あっちの方だね。でもね、
夏っていうか、あの、あったかい時はお風呂に猿入んないらしいです。冬の寒い時だけに入るみたいなんで、ちょっと期待ができないかな。多分いるんだと観光客がね、少なすぎるんだよね、明らかに。全然一組しかこれすれ違わなかったし、まあ行ってみます。ちょっと電池がないんでね、持つかな。じゃあ行きましょう。ちゃちゃまるちゃん、あれお金どこで払うんだろう。いい香りがしてきた。異様だね、やっぱこのね。よいしょ。こっちがね、あの、人間の温泉の方だそうです。なんかね、雰囲気いいですよ。あそこ、お風呂場っぽいですね。抜けちゃって、抜けちゃいますけどね。うん。そんな感じがします。向こうで、湯気が湧いてんだけど、後ろ振り返ると、入り口が階段登った方になってるんですよ。だから、どうしようかな。まあでも、行ってみるか。よし、とりあえず行ってみようかね。あの蒸気が出てるとこちょっと行ってみますね。あのね、犬がね、前回ね、まだ動画に上げてないんだけど、前回ね、水たまり超入るんですよこいつ。だからね、ちょっと水たまりやだなと。あ、バッテリーがね、あと20、20だったね。よし、行こう。ちょっとじゃあ、抱っこして、行きましょう。ね、抱っこバッグ持ってきてるんですけど、今肩に乗せました。ね、ここだけは、ちょっと後で、抱っこできなくなっちゃうからね、嫌だなと思って。よし、天然記念物なんですね。そっか、なんか露天風呂の写真を撮るのは犯罪行為ですって書いてある。あ、そこ露天風呂があるんだね。これ、ちょっと許可ないから、撮らないですけど。あ、いいね、なんか、このところに虹が出ますね。綺麗に。あ、疲れた。ここまでね、結構歩くんですよ。あー、疲れた。天然記念物の地獄谷温泉街ですね。はい。まあ、後ろ入ってないからね、ちょっと帰りが来てみましょうかな。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ね。じゃあ、ちょっと、ちゃまるちゃん。ちゃまるちゃん。来るかな、一緒に。ほら。おい、もうちょっと向こう行ってみよう。さあ、じゃあ。いいね、地獄谷温泉ですよ。ちょっとね、ここの階段を登ってやらないといけないみたいなんで、そう、犬をね、ちょっとこのね、バッグに入れて、ちょっとまだバッグに入れて、歩いていってみます。じゃあ、歩きますね。と、電池なくなってきちゃったんで、よし、ジャンプで、せーの、ジャンプ、よし。今日かなんかね、そこの、お風呂場のね、温泉の施設の露天風呂を取るのはね、犯罪ですって書いてあったんで、これ。許可取りましたんで、これね、入ってません。ね、気持ちよさそうですよね。よし、じゃあこれで上向かいます。そんな距離なく着くみたい。疲れました。疲れたね。よいしょ。あ、着いた。じゃあね、金が800円。カードみたいなのでね、入ってみたいと思います。あ、疲れた。猿おった。怖いけど、これに机持ってるんでちょっと怖いです。猿おった。ほら、ちょっと待って、猿おった。行くか、お前、男なら。頑張れ、下がる。行ってみろ。よっしゃ。ほらほら、すぐそこにおるで。
分かっか。ふれふれ、ワンワンって言ってみろ。そっちじゃない、そっちじゃない。あ、どうにかこのツーショットを試みる。ツーショットを試みる。どうだどうだ、取れたんじゃないのね。これがね、猿です。わかると思うけど、これがね、チャチャ丸です。ほら、いない。あ、いたいたいたね。はい、ツーショット。あー、離れてる。まあ、こんなもんでいいですか。よかったね。あー、ボツになるとこだったもんね。さよなら、バイバイ。おまけ。